Das geht ruckzuck. Die reißen so schnell. Das Stück, das brauchen sie danach auch nicht mehr flügen. Ey.
Oh, yeah. Yeah, I can. I told him to go up there, take those 2 trees out, put the culvert in, and then go get some dirt and put over it. And I'd get some dirt into it for the next tree.これなんかすごいでかい田植え機のように感じる。なんかすごい大きい田植え機のような。いや、話なるね、これのね、ここで。こんな田植え機ね。マジ見たことないですよこれ。
ないでこれけでねえもんあ、ないですか。Tangan bak kucing ni, hani ciki dia. すごいねこれ。これがソーラーですね。ソーラー。あれでなんですか、水汲み上げてるんですよね。すごいなこれは。ええ。なんか俺電気全然わかんないけど、はい。これぐらい。ああ、バッテリーが。バッテリーにこそ、ええこれなんていうんだろう。なんでしょうねこれ、ブーストって書いてる。はい。テープでスイッチオンして。でタイマーついてね、ええ。なんだ9時から4時まで。これ動いてる、水が出てるってことですか。ああ、出た。もっと勢いよく出てくるんですか。あんなもんですか。もうちょっと。お、なんか増えてきたような気がする。エアと一緒に出てきああ。おお、出てきた。風は平気ですか。風。風のかもはない。そうなんですか。これもものすごい風が来たらその影響しないかな。平気です。そうか。もう1メーターも刺してあるからあ大丈夫です。あ、これ地下1メーター入ってるんですね。なるほど。これは何ですか、目標ですか。ああ。ああ。ええ。なんかこれすごい田植え機ですねこれは。